関西が半分ぐらいだったでしょ、そう、ね、お客さんの割合的にあの CD をね今の聞いた、ビュービューって言ったねビューって言った、もうちょっとかっこいい言い方あったんじゃないビューって言ってたけどまあね、ほら MC とかその辺もまだちゃんとできてない頃だから、そうだけど、でも曲の始まるタイミングとかは掛け声とかあのなんていうの、一応意識してやってるよ、やってるんだ、なんかこのタイミングで入りたいとかあるよね、うん、こんなこうなんだろう、あのやったるぜ感でやってるけどビューなんか全然売れへんかったから、吠えた吠えたイエーイじゃなくてわーやっぱりこうみんな乗ってるよビューに関しては、山さんなんかビューもやっぱりあれだね、今のビューとなんかやっぱなんていうの、あそうだね、軽快、若さがね、軽快な感じで、若いねやっぱり、うん、その良くも悪くも若いね、熟成してない感じもするし、ね、逆に勢いはこっちの方がある気もするし、矢野さんか田村さんのこの軽快なグルーヴ感も手伝ってる、うん、確かにそうかもね、手拍子せずにずっと見てる方もいらっしゃるから、ここで初めて聞く人もいるのかもしれない、まだほらこの頃だってテレビあんま出てないでしょ、出てない出てない、ラジオでしょ基本的に、出たとしたらそれこそ奏でね NHK のポップジャムとか、ああそうだね、はビューで出た覚えがあるから、ね、その1年前か、カナデでミュージックステーションに出してもらって、その後かちょいちょいだからね、だからまだ見たことない、スキマスイッチって誰どういう人みたいな、そうそうそう、人たちの時代だからね、でもあの時もなんか毎週、うん、あの勝ち抜きみたいなやつやってたやってた、で何週間残ったよね、うん、ありましたね、このまさにもう山崎正義の影響やっぱりかなりね、やっぱりマスあの山さん の、 あの影響は受けてるんですよね、垣間見えるね、弾き方も似てるのこれ、今はこんな感じで、いや弾き方はね、山さんの弾き方もできないんですよ、なんかやっぱちょっと独特な山さんの弾き方だよ、ね、ちょっと足開くもんね、左足上げたりとかするハーモニカのこのホルダーとかももう何年使ってないんだろう本当だね、あ本当だ、あそれなんかそうそう前はなんかの時に見たいなそれこの20周年中にできるかな今いいなぁ、でも当時流行りましたよね、やったね、ちょっとこうさギターかき鳴らしながらハーモニカホルダーつけてハーモニカも吹きながらっていうユニットとか、まあ、いわゆるフォーク的なね、そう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 、曲とね、曲とっていうのがあったね、それもでもそれ結構山さんの影響かもよ、みんなもうあり得るんですよね、うん、なんならこれだってミュージックビデオもねそれやってますから、車運転しながら、そうやってるやってる、この終わり方をしてない、終わり方してんだ最近、おいでおいで、煽るの来るの、繋がるってこと、繋がらんのかい、インタビューだインタビュー来た